エンダードラゴン到達だってやめてください。100日生活すごいと思ったらチャンネル登録よろしくお願いします。あーブロックが一つしかない世界落ちたいよ。いきなり落ちたらダメでしょうか。このワンブロックな世界で100日目指して頑張るぞ。100日ってどれぐらい時間かかるんだろうね。それはもちろん100日でしょう。マイクラの1日そんな長くないから。それじゃあ頑張ってやってくぞ。ブロック削るとブロックがまた出てくる不思議なブロックです。どんどんブロックゲットして土地を広げていこう。土でどんどん広げていって国を作りたいね。100日でそんなとこまで行けるかな。じゃあ家一軒建てて終わりにするか。急に目標しばくなったな。木材出てきたぞ。これをゲットして家作っちゃおうかな。こんな狭いとこに作れないでしょ。まあ作業台とかそういう必要なものを作ってきますか。できれば早くお布団作りたいよね。寝れないと一日がめちゃくちゃ長いよ。そうだね、寝れないと100日とんでもない時間かかるんじゃない。そうなったら人生終わりだよね。早く羊出てほしいね。羊なかなか出てきてくれないな。お、羊？残念、豚だね。豚かよ。地獄だ。豚も出てくれたら嬉しいでしょう。羊が欲しかったんだよ。もう一からやり直しだ。そこまでしなくていいでしょう。じゃあ豚は生かしておこう。だけどこんな狭いとこから落ちないでいてくれるかな。勝手に落ちちゃいそうで怖いよね。だからって周りを柵で囲うスペースもないしね。どうしたらいいんだろうな。落ちてちゃった。何やってんだよドヒー。下がチェストだと落ちてっちゃうのか。だけど落ちてって飯うま。飯うまじゃないだろ。まあ結局生きてたってとんかつにして終わりか。調理するんじゃないよ。それよりも早く出てきてほしいな羊。だけど羊一匹出てくるぐらいじゃダメなんじゃないの。まあ倒しちゃったら人生終わるけども、そこはハサミを作ればいいだけの話。じゃあ鉄もゲットしなきゃいけないってことね。鉄もそのうち出てくれるでしょう。おお、ハートが出てきたってことは出てくるものが変わってくるぞ。次は石とか出てくるようになるかな。石が出ればかまどかまど建築だ。まともな建築しようよ。さあ石出てこい。石って全然石出てきてないな。石はまだ先なのかな。ショックショックで超ショック。あ、お金落ちてると思って拾ってみたらうんこだったぐらいショックだよ。絶対見間違わないでしょ。まあ土は出てきてくれるからこれで両道具やと。またトンカツ出てきたよ。次は落とさないように移動してくれるのを待ちますか。っていうかさ、もうそろそろ羊出てよ、羊出てよ。あ、羊やがった。ジンギスカン調理しなくていいから。豚汁落ちないの祈って作業再開。豚汁落ちなきゃ他の動物も落ちていかないでしょう。確かにそうだよね。徐々に夜が近づいてきたよ。早く羊出てよって。次は牛丼。牛だよ。お米はついてきてないじゃん。ああ、もう夜だ。寝れない。ケツ。夜になっても削るだけの人生。おお、これ羊だ。やった。うれしいな。うれしすぎてハピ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 ピー。それじゃあお布団作っていきましょうって、ハサミないから毛切れないじゃん。出てくれたけどお布団作れないから意味ないね。意味なし、用なし、一文なし、スカカン。鉄を求めてただただ削るだけの人生。悲しい人生。徐々に賑やかになってきたぞ。羊3匹出てくれないかな。そしたら倒してお布団にしちゃうのに。倒しちゃうのはもったいないでしょう。削りまくる。素手で削るより毒で削った方がいいか。ガンガン削っていいアイテム出した方がいいね。削れ。ああ、牛しゃぶか。ジンギスカンくれよ。
なかなか出てきてくれないね。気づけばもう朝なのか。じゃあ2日目スタート。羊出てくれた。あと一匹でお布団作れちゃうよ。倒す気満々だな。斧のおかげで早い早い。お、ハート出てきた。これで出てくるブロックが変わるぞ。鉄ガンガン出てくればハサミできて、それで羊をスポンポン祭り。スポンスポンでスポンポン、はい、スポンスポンでスポンポン、はい、スポンスポポポポンスポポンポンスポポン。踊らなくていいから。石が出てくるようになったぞ。だったら鉄も鉄も鉄もなかなか出ないな。あー、きれいきれいきれい、鉄鉄鉄鉄、石のつらし作って削って削って削りまくれ。ちょっとどいてよ。どいてくれなきゃ倒しちゃうよ。恐ろしすぎだから。これで鉄をゲット。ハサミできました。ハサミ作るには鉄3つ必要だけどね。マジかよ、人生終わってるよ。じゃあ鉄を求めて削りまくろう。あとかまども作らなきゃいけないのか。鉄鉱石を燃やさないといけないからね。かまどに鉄を入れておこう。そしてまた削って削って削りまくれ。おおお、こいつは伝説の牛。テンション上がりすぎだから。だってこいつお尻からキノコ汁出すんだよ。お尻から出すわけじゃないよ。これで食料問題は大丈夫そうだな。あとはお布団問題が解決してくれればいいんだけどな。また出てきたよ。2体目はもういらないよ。絶対いてくれた方がいいって。じゃあどんどん出てこい。動物動物、鉄と動物たくさん出てくださいよ。この動物は出てこないよ。あっさり落とせて助かった。モンスターは落とすだけでいいって最高だね。どんどん出てこられても構わないね。出てきてもらっていいよ。やられちゃったら最悪だからね。それにしてもなかなか鉄出てきてくれないな。2日目も夜になっちゃうな。あ、来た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 。これで3個目。はい、ハサミ作っていきましょう。ってハサミ2個で作れたのかよ。あじぷちぱーん。これで羊をすっぽんぽん。羊の毛でお布団できちゃうよ。2個羊の毛取れたからあと1つ。さあ早く草食べて羊毛生やしてよ。なかなか生やしてくれなくて残念かんねん。なんでやねんどよっさ。なかなか食べてくれないね。完全にこれは先生のせいだな。なんでそうなるんだよ。おいしい草だよ。いいねいいね、ようやく生やしてくれた。これでお布団ゲットだ。っていうか羊の毛ここ持ってる。待たなくてももうお布団作れたってことかよ。あちぴちぱーん。それじゃあおやすみイカスミ夏休みドロドロ。2日目終了。ここからは寝れて夜越せるから一気に進めるぞ。あとは削って削って削っていろんな道具をゲットしていこう。あと動物が落ちないように周りは囲んでおこう。なんだよ今の卵暴れてた。動物の周りを囲えたぞ。ちょっと豚ははみ出しちゃったけど豚も入れてあげてよ。そんなことよりも削って行こうよ。そして3日目終了。あと97日。しんどーしんどいって言うなよ。楽しんでこうよ。おはよう。おはよう。グルトいちご味ペロリンチョ。適当に喋ってんな。いきなり出てこないでびっくりするな。びっくり仰天。テストは0点。ツルツル食べれるところ点。4日目も必死に削っていきましょう。どんどん削って素材をいっぱい集めていこう。
男出てきた。またゲットできる素材が変わるぞ。何が出てくるか楽しみだね。次は何かな。これは豆腐か。豆腐じゃなくて雪でしょうね。雪か。雪ブロックなんてどうやってゲットしたらいいんだよ。ただただ削れて終わるだけ。他になんか出ないの。ああ木材も出てきたよ。この調子でどんどん削っていこう。あんまりいい素材がないな。おお金出てきた。おー鉄のつるはしを作って金ゲットだ。この調子で早くダイヤとかゲットしたいな。どんどん掘ってけ。おお白いキツネ。いきなり出てきたら脅しちゃうんでしょ。あじゅっぺじゅっぱー。だけどとりあえず一体だけは無事だったみたい。っていうかなんか戦い始まってない。ちょっと待って何と何戦ってんだ。次やられてる。さよなら。動物同士で戦ったりするからね。いや米終了。それじゃあなるとしますか。おやすみ。イカスミイカスミに書いてた。5日目も張り切っていきましょう。と言ってもただ削るだけの人生。どんどん削ってどんどん削ってってでかいの出てきたな。北極熊。いろんな動物次から次へと出てくるね。みんな仲良くやってるかなって。北極熊暴れまくり。めちゃくちゃ攻撃して倒しちゃったら何を倒したんだよ。キツネが最悪だ。僕はただただ見てるだけ。助けたりしなさいよ。助けに行ったところで僕がやられて終わりだよ。なんかいきなり落ちたんだけど。そしてやられてあっピシッパー。鉄のつらしとかなくなっちゃったよ。残念かんねん。なんでやねんどやさ。変な落とし出した時は気をつけないとね。地面がなくなっちゃったのか。ここには近づかないように気をつけよう。まあただただ削ってるだけの映像だからああいうこと起きてくれた方が。飯馬じゃないから。5日目はただただ削って終わりだったな。さあ6日目も頑張っていきましょう。今日は何が起きるかな。おお男出てきた。ということはまた新しい道具が出てくるようになるのか。次は海底的なものがいっぱいか。正直ガラクタかな。そんなこと言うなよ。こういう素材で建築しなさいよ。確かにいろんな建築があってもいいよね。マグマ建築とか例えばマグマ建築しか言ってないな。ここでマッキー登場。移動してくれるまで一休みだな。頑張れマッキーで、そこ通ったら落ちちゃわない。大丈夫なのか。危ないことするやつだな。特に何も起きずに今日も終わっちゃいそうって。ダイヤダイヤゲットは嬉しいな。嬉しいな。嬉しすぎてハピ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 ピー。ダイヤ最高。というわけで今日はおしまい。ししまいハゲの前よいしょ。ハゲの前ってなんだよ。それではおやすみなさい。7日目、今日も削るだけの人生かな。削るだけの人生でしたとはいかないね。やばいやつ出てきたよ。どうしよう。こんなやつ出てきちゃったらどうしよう。隠れてとりあえず自分から落ちてったよ。バカだな。だけど結局特に何も起きず終わってく人生。7日目あっさり終わっちゃいました。ちょっとカメ、そこ僕の寝るところだから。8日目何か起きるのかな。ダイヤうじゃうじゃ出てきてよ。やばいやつ出てきた。落ちてた。あいつの特技落ちること。そんなの特技って言わないから。なかなか使えるブロックとかも出てこない。ハートが出てきたよ。というわけで次のやつに変わるよ。
次はダイヤしか出てこなかったらいいのにな。贅沢な話だね。次のブロックに変わる間に牧場を広げとこう。みんなぎゅうぎゅうでかわいそうだもんね。本当は一マス牧場にしてもいいんだけどね。とんでもなくぎゅうぎゅう、身動き取れないよ。牧場パワーアップ。広くしてここにぎゅうぎゅうにしてやる。結局ぎゅうぎゅうする気かよ。広く使ってるかなって。あれ逃げ出してる。なんでだよ。これは最悪。あちっぺちっぱ。ここから逃げ出したのか。勘弁してくれよ。勘弁、大弁、関西弁と言えそう。そしてブロックも削っていかないとね。次はどんなやつ出てくるかな。ダイヤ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 ブロック頼むよ。なんか丸石しか出てこないんだけど、もっといいやつ出てきてよ。ほんと丸石ばっかりだね。こんなブロックいらないよ。全然いいの出てこないな。おおおお、インコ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 が出てきたぞ。ということはジャングルのアイテムが出てくるとかかな。なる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 ほど。おじゃあ竹とかが出てくるってことか。ダイヤブロック出てこなそうだな。欲がすごいんだよ。奇跡でダイヤブロック出ないかな。あーやべえ、奴ら出てきてしまった。最悪だな。こいつら倒すの大変なんだよ。地面から出てくるからめんどくさいよね。あーもうきつすぎる。出たけそうかな。そこまでしなくていいじゃない。あーもうずたぼろぼろぼろ。頼むから目の前で止まってやられてくれ。そんな都合よく止まってくれないでしょう。ああ届かない。どうしたらいいんだよ。気づけばめちゃくちゃ遠くにいるよ。これでも一安心。あんな遠く行ったらもう襲ってこなさそうだね。だけどまた出てくる可能性もあるのか。頼むからもう出てこないでよ。気づけばもう夜、大変な一日だったな。ここのかね、今日も張り切っていきましょう。ちびっ子たちが出てくるから、ここのターンを早く終わらせないといけないよね。そのためにも、削って削って、削りまくれ。何個削れば、新しいブロック出るようになるんだろう。おー、パンダだ。やったー。めちゃくちゃ可愛い。パンダはたっぷり出したいな。100体ぐらい欲しいよね。その量はさすがに異常だけどね。パンダうじゃうじゃなんて最高だもんな。どんどん来て欲しいな。ちびっこ野郎は絶対に出てきて欲しくないけどね。どんどん出てこい。パンダパンダパンダ。うぅまた出てきた。最高。なんなら茶色いパンダも狙っちゃおうかな。贅沢な話だもん。どんどん出してけどんどん出してけって言ってる間に夜か。ねマッサしますか。おおダイヤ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 もっと出てきてよ。パンダを出して終わっちゃいました。ようやく10日目。まだまだ先は長いな。パンダとダイヤだけ出てきてほしいね。ああ頭飛ばんかなんもせず落ちてったよ。笑いすぎだかな。すぐに落とせるようなやつが出てきてほしいよね。あれこの音はもしかして。あー敵が出てきた。やべやべやべ、どんどん出てくる、どんどん。あー落とせるやつは今のうちに落とした方がいいか。あーちびっこ野郎が出てきたよ。しかもたくさん来るわけじ。あー次々と攻撃されていく。ちょっと待って、やるんじゃいな。助けて。とんでもない量出てきて、これはきついね。こっち来んなよ、あっち行け、あっち行け。なんでこっち来んだよ。やられちゃったよ、あっちぺちぱん。この攻撃はきつすぎだね。ああ、もしかしたら相手も外に落ちてきたりするかもしれない。一気にやる気なくなった。もう、音カメでやめようかな。ここまで来たんだから、最後まで頑張ろうよ。だけどボコボコ、この状況きつすぎるって。またまたやられちゃう。必死に耐えてどっか行ってくれるのを待ちました。モンスター軍団やばすぎて勘弁してほしい。あーまたちびっこやろ出てくるのかよ。どうせ倒せないし
思う存分やっちゃってください。もうやられまくるままだった。地獄のような10日目だった。落ちてったよ。それじゃあおやすみなさい。11日目今日はいいことありますように。やべえ敵が出てくるくらいだったらただただ削ってるだけの人生の方がいいよね。また落ちてった。土がもっと欲しいか、領土を広げときたいか。出てきちゃったよちびっこ野郎。まだまだ悪魔は続きそうだね。ガンガン削って早く他のものが出るようにしたいところやばい。だけどダメージ食らってお腹減ってもキノコシチューが食べれるのがなんとか救いだね。牛乳も取れるし本当ありがたいよね。こいつには感謝してるから村に100匹の牧場作ってあげようかな。そんなに増やすのはやりすぎだと思うけどね。ちびっ子たちとはしゃいで11日目終了。12日目今日もただただ削って終わりだけの人生かな。素材集めるまではただただ削って終わりそうだね。だから余分な素材はいらないよね。いいのだけ出てきてほしいな。例えば建築するためにマグマとか。別にマグマはいらないでしょう。何言ってんの、マグマ建築するから絶対に必要だよ。マグマ建築って何なんだよ。削るだけの作業だから先生ちょっと変わってよ。そこはちゃんと自分でやりなさいよ。そう言わずにやってくれてもいいじゃない。おお、来た来た来た、次のやつ、ようやく次に行けるよ。次は果たしてどんなやつかな。ダイヤダイヤ、なんだなんだなんだ、色ついた砂か。メーサーに出てくるようなやつってことかな。特にいらないな。いらないって言うんじゃないよ。だけど使わないブロックが出てこられても勘弁代弁関西弁とやさ。そうかもしれないけど、もしかしたらいいもの出てくるかもしれないじゃん。まあ変な敵が出てこなくなっただけまだマシか。どんどん削れ削れ削れよ。これはエメラルド、やったーと言いたいところだけども、エメラルドって特にいらないよね。いるよ、村人との交渉とかに使ったりするからね。じゃあどんどん出てこいエメラルド、どんどん出てこいエメラルド。おお、キツネキツネ、やっぱり可愛いね赤いキツネは。赤いキツネはうどんになっちゃうよ。じゃあキツネもどんどん出していこう。あれだけどキツネってもしかしてお客間にやるじゃね。またまたやらかし、あじぴじっぱ。仕方ない、キツネのことは忘れよう。おーおー、村人、いよいよこの世界にも村人がやってきた。村人がいれば村っぽくなるね。どんどん村人増やしてっちゃおう。2体いればどんどん増やすことできるもんね。村人うっちゃうじゃのぎゅうぎゅうの村にしたいね。ぎゅうぎゅうはちょっとやるけどね。気づけばもう夜か、寝るとするかって何寝てんだよ。人のベッドであなたは立って寝なさい。村人用のベッドも作ってあげるよ。ってなわけで13日目スタート。できるだけ使う素材が出てきてほしい。あーなんだよお前たちは、君出てくんなよ。落ちろ落ちろ落ちろ。落ちてったよ。敵は落とせるからほんといいよな。入るはげだ。ハイロハゲたちも落ちてった。ハイロハゲを落としただけで今日は終わりか。ずっとブロック削ってたわけだし落としただけではないでしょう。14日目行ってみよう。今日も削って終わりかな。あまた出てきたハイロハゲ。あやべ、ちょっと来ないで来ない、ちょっと落ちたよ。あやべ、落とせなかった。どんどん全部買ってくれ、隠してくれ。よくもやってくれたな。次こそナルクの底に落としてやる。いけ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 、このままこのまま、よし、うまく落とせた、よかったよかった。だけどもう一体はどこ行った、いなくなったのか。うわー、こんなとこにいるじゃないか。もうペットと一緒に飼おうかな。ペットにするんじゃないよ。いつ襲われるかもわからないし、吐けたいしよ、しっかりとやっておこう。他の動物倒さないように気をつけといてよ。ハゲをギリギリ狙ってく。やった、
これ僕の優勝だ。何の優勝なんだよ。ハゲたたき選手権優勝。そんな選手権ないから。どんどん削ろう、どんどん削ろう。このドアもしかして敵が出てくる。勘弁してくれよ。さあ次から次へと必死に落としてけ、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 落としても何かなる。ダメだった。落とせないやつらが襲ってきて。こんなの無理だよ。あちぴちぱ、あれが来たらもうボロボロ。地獄獄獄獄獄獄。牛乳うめえ。なんとか処理が終わったぞ。よかったよかった。またこの中にいる。もうどうしようもないな。どんだけついてないんじゃ。クリーハゲを叩いてコツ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 倒していこう。ハゲ叩き楽しいな。ブロック削るよりもこのハゲたときずっとやってたいかも。なんでだよ、こんなの全然楽しくないでしょう。あーもう大変だったな。あーハゲ、あーあーこっちのハゲか。オブノク落としちゃうとこだった。こっちは落としちゃダメだからね。あーもう今日は大変な一日だったな。疲れちゃったよ。次の日はもうずっと寝てようかな。ちゃんと作業をしなさいよ。それじゃあ15日目行ってみよう。今日は平和で行きたいね。あーなんかまた出てきたのかよ。落とさないと落とさないと。ちょっと待ってよ。やばいやばい、これだとこっちの方向から落としやすいかな。やばいやばい、ちょっと今日も地獄で、あちぴちぱ。頼むからもう出てこないでくれよ。よし、落とせた。なんだよ、まだいんのかよ。どこにいんだよ。あれ、一体どこ行った。ああ、またこの中に入ってんのかよ。何回ハゲ叩きやればいいんだよ。もう100日間ハゲ叩きしてみたいになっちゃうよ。なんでそのわけわからん企画は。なんか大変な日ばかりだな。気づけばエメラルド持ってたよ。セコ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 ショー。それじゃあ16日目行ってみよう。来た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 。またブロックが変わる。これで入るハゲも出てこなくなる。よかったよかった。次は何のブロックかな。ダイヤダイヤダイヤ。あ、これはネザーか。ネザーのものも特にいらない気がするな。だけどネザーのレンガとかで建物作ったらかっこいいんじゃないの。当たり前だな。ブロックもテンション上がるね。結局いいのかよ、どっちなんだ。じゃあどんどんブロック集めてこう。気に出てくるなよ。トンカツやろう。落とせ落とせ落とせ。あーやばいやばい、やるじゃいぞ。強引にけけけけ。ギルギルセーブ。ブロックが変わっても結局はヤバい敵が出てきちゃう。残念観念なんてやねん。とりあえずさ大変だよこりゃ。そして削るのも大変なブロックも出てきたよ。ダイヤのツラしとかないと厳しくなってきたね。ダイヤのツラ橋欲しいところだけどな。そこまでダイヤがないのが厳しい。もっとたくさんポコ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 出てくれよって。こんなに削るの大変なの、鉄のツラ橋だと。やっぱりダイヤのツラ橋作った方がいいって。なんとか削れた。よかった。あれ、これもしかして黒曜石。これは無理だよ。あちぴちぱ。結局ダイヤのツラ橋作ったよ。じゃあ最初から作っていけばよかったね。それを言っちゃおしまいししまい。ハゲの前よいしょ。ハゲの前ってなんだよ。削るの大変なブロックが出てくるから、ここは早く終わらせたいな。次のブロックが出るようにしたいね。なんとか平和に今日終了。それじゃあ17日目行ってみよう。今日も平和でお願いします。とんかつ野郎出てきた。必死に落とせ。なかなか無理。強すぎなんだよこいつは。押されてく。おーぐいぐい来るなこいつ。
牧場の中にも入ってきたよ。てかすごい音してるよ。みんなが襲われてる。やめろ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 。村人がやられちゃいそうだよ。ゾンビになって多少大人しくなってくれたから大丈夫かな。だけど早く倒さないとって大人しくなってないよ。次から次へとやられてる。ちょっと待ってちょっと待って、倒さないでよ。僕も倒された。もう地獄すぎて。おじぴちぱーん。動物たちもやられちゃったかな。せっかく集めた動物たちだっていうのにさ。ああ燃えてる燃えてる、こいつもやべえよ。早く落とせ落とせ落とせ。っていうかこいつら落とせんの？どうしたらいいんだこいつら。ああやっぱり落ちてかない。どうすりゃいいんだよ。牧場も燃えてる。もうめちゃくちゃ勘弁大弁関西弁とやった。頼むからこれ以上はもう燃えないでくれよ。せっかくのもう臭いが。どうしようおかしくなりだしちゃった。至るところが燃えまくり。もう落ちてかないし、どうすりゃいいのかもわからない。だけどなんとか一体は落ちてくれたかな。頼むからもう許してください。牧場も壊れてひどすぎる。どうしたらいいんだ。もう最悪すぎて。飯うまじゃないから笑えない状況だよ。最悪な状況だけど、なんとか落ち着いてくれたかな。っていうか、めちゃくちゃ牧場の動物たち減ってる。これは本当に地獄だね。うるせえ。動画的には最高。メンタル強いな。炎とか危なすぎるから、ここは石で壁作っといた方がいいかな。その方が安心だね。前よりもパワーアップした感じがするから、逆によかったよかった。だけどキノコ虫がいなくなってる。回復支柱が取れなくなって、もうやめようかな。出たけそうかな。それはさすがにきついね。だからこそ動画的には成功。やっぱりメタル強いよ。失敗だって成功だ。大変すぎる一日だったな。あーまだこんなやつもいたか。やっぱりやつが出てきちゃったな。どういうのこれうまく跳ね返して倒さないとな。だけど全然当たらない。サンドブロッカー食らっちゃった。最悪またここが回らされていく。もうどうしたらいいんだ。向いてきてやったらうまい。パニックになるな、ドジ。落ち着け落ち着け。こんなのも落ち着けません。持ち物も飛び散って下に落ちちゃいそうで怖いよ。豆腐イカこっちには気づいてないみたいだな。今のうちにアイテム回収。気づくなよ気づくなよ。無事にアイテム回収。頼むからこのまま気づかないでくれ。大丈夫かな。バレそうな気がするけど。大丈夫。ブブのブーノスケ細い。ブーノスケって誰？すごい遠くに行ってるからもう大丈夫そうだよ。今日は大変すぎる一日だったな。拠点がめちゃくちゃにされちゃったもんね。18日目。今日は何も起きなくていい。本当に本当に。だけどそうはいかないよね。敵は出てくるんだよな。あー出てきちゃった。もうこうなら逃げろ逃げろ逃げろ。急いで逃げろ攻撃される前に。もう落とせないからさ、こそこそ隠れる卑怯者。そしてどっか行ってくれるのを待つだけ。その方がいいのかもね。姿隠せばどっか行ってくれるからね。隠れたりしてるおかげでなんとか平和に行きそうだよ。よかった。ああどっかで野郎だよ。こいつの勢いすごい。やばいやばいやばい。ちょっと待ってくれ。一旦隠れよう。バレてない？なんかプルプルしてる。ガタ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 たけし状態。これなら平和だ。急に来た急に来た。ちょ勘弁してくれ。やられちゃった。最悪だ。動物たちが襲われてる。ちょっと待ってちょっと待って。一回やめてってっていうか僕も引っかかっちゃってる。勘弁してくれ。ようやくいけた。何やってんだよ。倒すな倒すな動物たちを。おーやめてよやめてよやめてよ。本当にこれ以上動物倒されたら最悪なんだ。
だよ。どうにか早く倒さないと。強いな、やっぱり攻撃が。なんか武器ないか、武器。斧で行か、斧で倒してやる。覚悟しとけよ、腐った友達。いい感じ、いい感じ。やった。なんとか倒せた、よかった。動物そこまで倒されてないかな。やっぱり平和に行くのは難しそうだね。今日も結局大変だった。トヘトヘだったよ。ヘトヘトね、逆から言うなよ。19日目、もう平和なんかないと思っていこう。ああ、こいつら出てきた。急いで隠れろ隠れろ。木の後ろに隠れたら大丈夫だ。どうだろう、そろそろいなくなってくれたかな。あ、いなさそうだよ。ちょっと待って、穴に落ちてる。何やってんだよ、しょぼいミスやめてよ。アイテムすべて失い、おちょっぴちょっぱ。毎日毎日過酷すぎるぜ。19日目もとんでもない一日だった。ようやく20日目、まだまだ80日もあるのかよ。まだまだ先は長いね。なんかもう削ってやられて削ってやられての繰り返しだね。お、もう来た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 、次のブロック来たよ。あー、これでやばい敵出てこなくなる。助かった。次はどんなブロックだ。なんか白いけどな。これはコンクリートなのかな。ちょっとよくわからないね。よくわからん、よくわからん、よくわからん、ランランランル。その逆の方がよくわからんよ。敵さえ出てこなければいいんだけどな。おお、8888。蜂だったら大歓迎、敵だったら大地獄。もう夜だし、そろそろ寝るとしますか。これで20日が終わり。21日目、今日も頑張ってやっていきましょう。おー、また8、大歓迎って目の色違う。やばいぞこいつ。なんだよ、おい、普通の8だけじゃないのかよ。どこ行った、どこ行ったんだ。なんかどっか行ってくれたからよかったけども、やばい8も出てくるのかよ。絶対敵みたいなのは出てくるようになってんのね。もう敵いいよ、平和に過ごしたいのに。とりあえずブロック削って街作る、それだけいいのにさ。ああ、また敵。あ、なんだスライムか、激弱スライムか。これなら平和で最高、最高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 。平和な敵ばかり出てくれると助かるよ。なんだこいつ、もしかして寝ないと出てくるやつ。燃えちゃってるよ。こいつ出てきても別に大丈夫そうだな。勝手にやられてくれそうだ。今回はそこまで怖いって言って出てこなくてよかったね。あっさりとやられてったよ、よかったよかった。こんな敵なら100体出てくれてもいいね。さすがにそれは嫌でしょう。久しぶりに平和な一日だったな。というわけで21日目終了。22日目も結局何も起きずに平和な一日だよ。こいつ出てきちゃった。あれ燃えてない、そうか、昼間じゃないと燃えないのか。じゃあ一旦寝かせていただきます。おやすみなさい。さあ、これであいつらも燃えてくれるからもう安心、安心全身破壊神バカバカ。燃えてる燃えてる、このままやれるやれる。あれ、攻撃食らう前に上がってた。危険察知能力がすごいね。早く降りてこないかな。なかなか来てくれないね。まあ燃えて勝手にやられてくれるかな。全然やられない。どうなってんじゃいこの状況。もしかしたらバグっちゃってんのかもしれないね。これがずっと続く感じ、キーキー言ってんのが続く感じ。勘弁大戦、完成点大戦、もうどうにもならなそうだね。キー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 言ってるな。もうさや、攻撃もされる、最悪の状況になっちゃった。23日目はもう大変だったよ。24日目はなんかヤバいやつが現れたよ。重なったロバがおかしく見えただけだから。もうケケケケに悩まされる一日だ。もう作業に集中できないね。ケケ言われるだけで何にも起きない一日でした。
25日目、今日も頑張って削って削って削りまくるぞ。欲しいものだけ出てきてくれよ。欲しいものだけ頼めよ。欲しいものはやっぱりダイヤ。いいえ、ねるねるねるねブロックです。そんなブロックないでしょう。今日は平和だな。こんな日が続けば、おお、あとあとあと、次のブロック、次のブロックだ。新しいブロックは何かな。やっぱりねるねるねるねブロック。だからそんなのないでしょう。さあ、どんなブロックになるのかな。これはなんかすごい石かな。すごい石とかいらないよ。どんどんいらないブロックが溜まっていくな。いやいや、かっこいいからお城作りとかにも使えるんじゃないの。なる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 ほど。おー、いいねそれ。先生、その案却下で。なんで却下なんだよ、言ってたのに。今回はヤバい敵出てこないでくれよ。まあ出てきてもいいように、もう少しここら辺を隠しとけばいいのかな。今さら25日目にして、今さらもっと早くやってればよかったんじゃないの。それを言っちゃおしまいし、しまい。ハゲの前よいしょ。ハゲの前ってなんだよ。26日目頑張っていこう。今日は平和だ。取れたくないけども平和が一番だ。よかったよかった。おお、やべえやつ出てきた。結局もうやべえやつ出てくるな。頼むからすんなり落ちてくれよ。お願いします。よかったよかったってなんだよ。まだいいのかよ。落ちろ落ちろ。ようやく平和が訪れた。だけどこれはこれで飯馬。飯馬じゃないからやられない方がいいでしょう。結局は嫌な敵は出るようになってんのか。敵が出ないっていうのも面白くないもんね。まあ敵から得られるものもあったりするから、出てもらわないと困ったりするのかな。エンダーパールとかそうだもんね。ブレイズロッドもね。ああ、ボンボンキャプマン、爆発しないで爆発しないで、あっち行け、あっち行け、よれ、届かないな、あっち行ってくれ。よかったよかった。だけど落とさずに倒した方が良かったかな。ボンボンキャベツマンの頭って絶対必要だもんね。そこまで必要ではないけどね。あれないとエンダードラゴン封印できないんじゃなかったっけ。そんなすごい能力はないよ。ただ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 飾れるだけ。結局面倒なやつが出るな。一番面倒なやつ出てきちゃった。こいつは落としてく。だけどちびっこ残ってる。地獄、あちぴちぱー。なかなかうまくいかないね。もう気がするまで叩いてください。倒してください。全てを諦めちゃってるよ。もうどっか行ってくれたかな。これなら大丈夫か。作業再開。はいろはや、頼むから出てほしくないね。っていうか、あれ、ダイヤのツラハシなくなってんだけど。下に落としてあちぴちぱー。これはショックだね。ショックショックで超ショック。ショック受けてるようには見えないな。嫌なことは寝て忘れましょう。26日目終了。27日目もそう簡単にはうまくいかなさそう。もういなくなったかな。ディスモードにしないとやってられないから。まだやられてなかったよ。もうどっかけどっかけどっかけ。チーコ倒して終わった一日だったら、もうとんでもない回数やられちゃってるね。これはひどすぎだね。28日目、もう今日は逆にブロック削らないでおこうかな。そしたら平和だもんね。ブロック削るのが大事なのに、それをやめてどうすんの。28日目もやられてやられてやられまくるよ。目指せギネス記録。そんなギネスは狙わないでよ。今日はそこまでちびっこが出てこなくてよかった。雲出てきた、雲。ちょっとあっち行ってよ。ちょ、来ないで来ないで。来ないでって言ってるじゃん。ここまで来られちゃったら落とせないからさ。逆に僕が落ちちゃおうか。
逆に落ちたらダメでしょうか。なんとか気をついて寝れました。29日目もやられる気満々だからね。なんでだよ、できればやられないでいこうよ。やばすぎな敵ばかり出てきて厳しいよ。早くここも終わりにしないとな。頼む終わって、はい、終わってよ、頼むって。もう来た、ようやくここも終わりだ、よかったよかった。だけどどうせまたまた強い敵が出てくるんだろうな。次のブロックは、これはエンドのブロック。エンドのブロックもいらないな。いらないって言わずに使おうよ。次だ次、もう頑張って削りまくって次のブロックに勝ちようよ。全然使えそうなブロックがなんや。敵落ちてったよ。今回は簡単に落とせそうだな。だけどいっぱいエンダードラゴン出てきたらどうしよう。さすがにそういうのは出てこない気がするけどね。無事に今日は終わりました。よかったよかった。今回は結構平和にいけそうだね。というわけで30日も平和かな。ということは見応えないところが続きます。視聴者さんすいません。見応えは自分で作ろうよ。っていうか、なんか黒いの出てきた。なんだこいつは。見たことないような敵が出てきたね。なんか黒くて、ダンゴムシかな。絶対弱いよ。襲ってこなそうだし、別に無理して落とす必要もないか。もう夜か。本当に何にも起きずに終わりました。だけど作業はしっかりやってるしいいんじゃないのかな。じゃあ31日目も何にも起きないのかな。おダイヤかダイヤ。もうさ床一面ダイヤにしたいよね。ダイヤ何個出せばいいんだよ。必死に削って削りまくる。ダンゴムシやばいやばいやばい、上がってきちゃった上がってきちゃった、ちょっと来ないでやばいやばい、やられるやられる。ってこいつらめっちゃ弱ー、こいつらめっちゃ弱ー。だけどやられそうだから気をつけてよ。当たり前だな、ドラッグマン。やっと倒せた。結局は弱いやつだったね。そうでしょ。なんでやられた。どうやらファントムにやられたみたいだね。ずっと空飛んでてあじぴじぱー。っていうかここはしっかりと囲っといた方がいいか。これで敵が入ってこないもんね。30日過ぎてようやくしっかり守るのね。まあ飯も映像が欲しかったからね。だけども十分でしょう。ワープさえしなければ入ってこれも。もう安全になったおかげで31日目無事終了。32日目とりあえずはもっと欲しい素材がどんどん出てきてくれ、どんどん出てきてくれ。ダイヤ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 どんどん出てよ。お金になるもの欲しい。欲がものすごいな。でも削るだけだと暇になるね。なんだ今の、なんかいたな。なんだろう。空浮いてる。なんで急に浮き出したの。シェルカーに攻撃されちゃったみたいだね。あの箱みたいなやつか。まだめんどくさいやついたよ。やってらんないよ。すぐに倒してやるからな。これは大変。あちぴちぱー。ゴリラシゴリラシゴリラ押し出し。なんとか倒せた。よかったよかった。箱のお化けさえ出てこなければ平和なんだから頼むよ。なんとか無事に32日目も終了。今日も順調、何にも起きてないよ。よかったよかった。なんだこれ、今まで見たことないのが出てきたんだけど。終わりは近いですって言ってるね。何の終わり、何の終わり、先生の人生の終わり。先生の人生はこんなとこで終わらないよ。あれ、あのエンドに行けるやつがあるよ。もしかしてここでエンダードラゴンを倒して終わりってこと。普通だったらここで倒して終わりなのかもしれないね。だけど僕は100日目指してやってるからね。
もっともっと先は長いけど、頑張るよ。そして次のブロックは何なんだろうな。エンドまで来て一通り終わった気がするよね。次は何のブロックになるんだろう。次は何かな、次は何かな。これは丸石か。特にいらないものになっちゃったかな。だけどなんかブロックの統一性がなくなっちゃったんじゃないの。いろんなものが出てきてるよ。ということは今までの全部のものが出てきちゃうってことかな。ということはより欲しいものが出てこなくなっちゃって、おしぴちぱー、なかなか欲しいものが出なくなっちゃった。33日前ね、なんかすごいいらないものばっかり出てくるようになっちゃった気がすんだけどな。おやばいやばいやばい、なんか出てきた。やばいやつが出てきたよ。なんで倒せないんだよ。跳ね返してんのにさ、落ちてる。嘘でしょ。大切な道具たちがおしぴちぱー。ダイヤのつるはしもてないね。どうなったどうなった、あいつらはいなくなったか、助かったか。よかったよかった。だけどなんかもうボコボコにされてる。こらへんボコボコにされちゃってるよ。敵もいろんなやつが勢ぞろいになっちゃって、これやっぱり今日も全然収穫なかった。34日目、35日目、領土広げたいからさ、どんどん土出てきて。土違うものいらないよ。またまた収穫なしの35日目。なんかこの先収穫がないせいで布団の芯目白押しになりそう。今日も何もありませんでした。36日目。ほんと何もしてないな。もう少し取れたか稼いでこうよ。そう言われてもな、ただただ削ってるだけだからな。じゃあ今日は壁をもっと頑丈にしちゃおうかな。上までしっかりと囲っておけば空飛ぶ敵からも襲われないんじゃないのかな。ほんと最初からそれしときゃよかったのに。そうしたら村の動物たちとか襲われなくてよかったにね。するんちゃおしまい、ししまい、ハゲのまいよいしょ。ハゲのまいってなんだよ。しっかりと囲ったからこれなら敵にも襲われないでしょう。安全に終わった37日目。今日も守りのおかげで安全かな。おお、羊、さあ羊入ってきなさい。動物たちも増やしていこうか。動物たちもじゃうじゃ増やしたくなるね。ああ動物じゃうじゃすぎて前が見えませんって感じがいいよね。全然良くないでしょうか。だけど動物よりも村人欲しい。村人を村人いっぱいにしたいからね。今のところ一人しかいないからな。ハゲ村人、ハゲ村人、どんどん出てこい。ハゲ村人、ハゲ村人、ハゲ村人、どんどん出てこい。ハゲ村人、そして下へと落ちてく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 。落ちたらダメでしょうか。なんだよその歌は。気づけばもう夜になっちゃいましたね。38日目ももう終わりだよ。50日が近づいてきたけどもまだ建築とかはやらないのかな。土台の土がまだまだ集まらないからさ、土地が狭すぎて建築なんかできないよ。仕方なく他のブロック使って建築したらいいのにね。そんなの死んでもやだよ。絶対土地は全部土にするんだ。じゃあ寝るかって何人の布団で寝てるんだよ。そんなことしたら落としちゃうぞ。落としちゃダメでしょ、せっかくの村人。土地をちょっとずつ広げよう広げよう広げよう。とんでもなく今のところ千枚からな。っていうか変な馬ばかり。なんじゃこの牧場は。馬だけなんかすごい残っちゃってるね。さあどんどん広げていきましょうって言ってもすぐに土なくなっちゃう。これ土地広げるのに100日じゃ足りないかも。何年も必要かも。だからやっぱり他のブロック使って土地広げようよ。なんか村人がうろちょろうろちょろしてるな。なんか落ちてっちゃいそうで怖すぎだよね。というわけで人類補完計画だ。寝てる間に
周りを囲って確保だ確保。これで逃げることはもうできない。なんだよ邪魔くさいな。今作業してるっていうのにさ。夜になったから襲ってきちゃったんだね。ギロジャブ、僕にかかってくるなんて23年早いわ。100年じゃないんだ。中途半端な数字だな。39日目終了。逃げられた。村人ってお化けだったな。壁すり抜けたんだけど。ゲームだからこんなことだってあるよね。これじゃあもう村人捕まえることできないよ。いよいよ40日目。今日も削って削って削りまくれ。削ってたっぷり土ゲットと言っても10個しかないけどね。土全然集まらないね。サバイバルの時は土なんかいらないいらないと思ってたのに、今はもうダイヤよりも欲しいよ。ああもう削ってるだけも飽きたから家作りやってっちゃおうかな。40日目にしていよいよ建築スタートか。と言ってもスペースが全くないんだよね。牧場をもう少しずらすと考えて、もうここに家建ててっちゃおう。そんな強引に建ててっちゃって大丈夫かな。大丈夫。ブーノ、ブーノスケ発災。ブーノスケって誰？もう家に牧場がめり込んでるみたいな感じで作ってるから。そんな家絶対嫌でしょう。家の中狭すぎになっちゃうよ。だけど新しくていいじゃない。家に牧場をめり込み家。新しいというかそんな家理解ができないよ。作ってる最中にもう夜か。おやすみなさい。41日目、屋根を作っていこう。屋根がないと雨が中に入ってきまくりだからね。っていうか牧場が中に入ってきまくりなんですけども。屋根の階段つけていこう。今回屋根はネザーのレンガで作ってみます。暗めでおしゃれだと思うんだよね。家の壁の色とは合ってるかもね。家作ったり荷物整頓したりしてる間にもう一日終わり。早すぎ。今日も荷物の整理をするか、もうどこに何があるんだかよくわからなくなっちゃってるからね。建築で使いたい道具がどこにあるかわからないとか嫌だもんね。しっかりと似た素材をまとめていきます。もう夜早すぎなんだけど。そして家の中がもう牧場でカメが迫ってきてるんだけども。時で42日目終了。43日目行ってみよう。ある程度整頓終わって家も建てたし、また土集めをしていきましょう。今日も作業疲れた。ゆっくり寝るよ。っていうか風呂入りたいね。風呂マグマ風呂。そんなの入ったら疲れ取れずに命取られる。それじゃあ50日目行ってみよう。44日目だから嘘つかないで。今日こそ土をどんどんと集めていくぞ。すんげー、土13個も集めちゃったよ。おーすごいねって。すごいじゃないよ。13個って少なすぎでしょ。スライムみたいに土分裂して増えてくれたらいいのにな。そんな土気持ち悪すぎでしょ。たっぷり土を詰めて今日もおしまいだ。これじゃあ100日経っても土地ちょっとのままかな。いやいや、45日目は土まみれのはず。頑張って土集めまくるぞ。っていうか家引く。こんなに家引くかったの。今さら気づいたのかよ。こんな家恥ずかしすぎる作り直しだ。できれば牧場がめり込んでるところも直してもらいたいところだけどね。そこがこの家のチャームポイントなんだけどもな。全然チャームじゃないからバッドポイントだから。ハゲマッチョくんがそこまで呼んだから、牧場をちょっとずらして家から出していくか。ようやくやってくれる気になったのか。さあ家を壊しまくり、そして作りまくり、さらにはまた壊そうかな。また壊しちゃったら意味ないじゃん。みんなが移動してくれないから牧場はまだめり込んでるけども、家はいい感じにできてきたぞ。っていうか今日全然土集めできてないじゃないか。うわびっくりした。なんだよ急に。びっくり仰天。テストは0点。つるつる食べれるところ点。
ほんとびっくりしたな。てか人のベッドで寝ないでよ。枕が加齢臭で臭くなっちゃうよ。村人っておじさんだったんだ。ハゲてるからおじさんだと思ってたよ。46日目、今日こそ土集め。集まってくれるといいけどね。結局出てくるのは敵ばかりだ。もう僕諦めた。諦めないでよ。諦めて土以外を使うことにします。ようやくか。その方がいいよ。じゃないと量とか全然広がらないからさ。たっぷり広げて建築作りたい放題だね。ちょっと広げてこの日も作業おしまい。47日目、今日は家を作っちゃおうかな。どんどん家作らないと村っぽくならないからね。そうだね。ただブロック削ってるだけじゃ面白くないもんね。屋根もつけてしっかりと家が出来上がったぞ。はぁ、作業も終えたし寝よう寝よう。どんどん村を発展させまくりでとんでもない村作るぞ。38日目も行ってみよう。48日目ね。日にち減ってたら一生100日終わらないよ。今日はこのブロックでどんどんと広げていこう。なぜこのブロックにしたか理由はあるのかな。本当は地面すべてダイヤにしたいんだけどね。その方がみんなびっくりするでしょ。だけどさ、ダイヤ全然集まらないから、もうこのブロックがとんでもなく集まるから、いやいやこれにしてるよ。いやいやって言うんじゃないよ。こっちでも家を建てていきますよ。領土広げて建物作ってる間にもう一日終わっちゃうよ。もっと一日長かったらいいのにな。まだ約50日あるから心配ないと思うけどね。49日目、家作りの途中からやっていきましょう。おお、いい感じじゃない。どんどん家が建ってきた。いろんなブロックが必要になってきたから、どんどん削れどんどん削れ。削ってたらあっという間に一日終わりだ。とうとう49日目が終わったよ。いよいよ明日は50日。もう50日で終わりにしようかな。ここまで来たら100日頑張って連続そうよ。せっかくの50日目だから、なんかド派手なことしたいね。例えばどんなこと。 TNT で島爆破。おずれすげーてれー。結局何もできずに50日目終了。どんどん寝るシーンばかりになってきちゃったね。寝る寝る寝る寝、ね、というわけで51日目行ってみよう。今日も削って1日終わっちゃった。52日目行ってみよう。どうせ削って終わりだと思うけどね。と見せかけてどんどん領土を広げていくよ。そうだね、どんどん広げて村を大発展させていかないとね。当たり前だのボラックマ。東京よりもすごい都市を作るぞ。さすがにそれは無理な気がするな。いろんなブロックを使ってどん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 広げていく。いろんなブロックで土地を広げてるけども、やっぱり土が欲しいな。あと村人も欲しいな。いや、それより金欲しい。だって世の中金だ金だ金だ。子供の発言とは思えない。なんか地味な作業して終わりの日々ばかりだな。53日目も頑張って地味に行きますか。ってこの音はもしかしてボンボンキャプチマン。勘弁してよ、せっかく作った村で爆発しないでよ。しっかりと倒していく。おりゃ、爆発しなくてよかったね。ほんとよかったって、あっちにも開いてるじゃん。どんだけ開いてんだよボンボンキャベツマン。ちげえ、さあこれでつめだ。またまた爆発しなくてよかったね。だけど見てる人はみんな爆発しろって思ったはずだね。どんな視聴者なんだよ。しっかりと湧き潰ししときましょう。先生の湧きも湧き潰し。先生の湧きは潰さないで。しっかりと湧き潰ししまくったよ。湧きを潰して今日おしまい。それにしてもいい湧きの潰し方だったね。54日目も頑張っていきましょう。
とうとう家にめり込んでた牧場をどうにかしますか。やっとやる気になってくれたか。とうとう綺麗に作っちゃうよ。そして牧場と家が合体した家作りにしようかな。結局は合体してるんだ。家の横のドアを開けるとそこは牧場みたいな感じかな。もう夜だ。作業してたら一日早いな。もう何日なんだかよく分かんなくなってきたな。ああモンスターいっぱい出てくるやつだ。どうしようどうしよう。うわちびっこ野郎出てきちゃったよ。もうこうなったら逃げよう逃げよう逃げよう。遠くに逃げるのが一番だ。この家の中に隠れといた方がいいかな。土地が広くなって隠れれるようになったからよかったね。とりあえず今日は一日ずっとここにいよう。それは時間がもったいない。どっか行ってくれたみたいね。よかったよかった。作業再開。いい素材どんどん出てくれ。ああこれも伝説の牛。ありがとうありがとうございます。これでキノコシチューが取れる。まあキノコ嫌いなんだけどな。文句言うなよ。物が食べれるだけ幸せでしょ。作業終了。55日目も終わり。だいぶ100日目が見えてきたな。まだまだ先は長いけどね。牧場の続きだ牧場の続き。どんどん移動させていくよ。牧場はいろんな動物がいるね。ハゲもいるね。村人も飼ってるのかよ。あっという間に今日も終わっちゃった。牧場まだまだ出来上がらない。今日仕上げていきますか。まずは家の横からフェンスゲートで中に入れるようにしていきましょう。はいフェンスゲート装着。フェンスゲートつけただけで57日目終了。そんなわけないでしょ。畑作り頑張ってたじゃないか。うるせえ言わないでよ。企業秘密なんだからさ。何の企業秘密なんだよ。58日目畑作り再開ですって言っても狭いんだよな。土地がちっちゃくてもうぎゅうぎゅうだよ。全てがぎゅうぎゅうだよ。もっと領土広げてからやった方がよかったんじゃないかな。っていうか水ってどうしたらいいんだろうな。バケツに入った水とか持ってたっけ。水がなかったら畑できないんじゃないの。あれどこにもない。もしかして畑作れないの。どこかにはあると思うんだけどな。嘘でしょ嘘でしょ。こんなに水ってないもん。せめて1個くらいあってもいいんじゃないの。1個じゃ足りないけどね。あちゃったようやく1個あった。だけどどうしたらいいんだろうな。まだあるかもしれないよ。他に水あったかな。こっちはどうだ。あったっていうか魚入ってるやつじゃん。魚入ってるやつも水出てくるんだったっけ。ちょっと試してみるか。魚付き畑になっちゃうけどまあいいか。それじゃあこいつを流していこう。いけたいけたいけた。水いけた。なんとか畑いけました。畑もできて58日目終了。徐々に村になってきたね。今日は家を作ろうかな。村拡大村拡大。家にはどんどんお布団置いていきたいから裸にしていこう。スポンポンマトルだ。スポンスポンでスポンポン、はい、スポンスポンでスポンポン、はい、スポンスポポポポンスポポンポンスポポンからのスポンポンお休みだ。なんでスポンポンお休みって意味わからんな。いよいよ62日目早く村人を増やしたいよね。出てくるのは色違いのハゲばかり。こいつをもう村人ってことにしようかな。このやつ村人にしちゃったら荒らされちゃうよ。先生の仲間なのに。先生略奪者じゃないからね。結局今日は収穫なしか。でなんで僕の布団で寝てんだよ。何個かベッド作ったはずなんだけどな。どうしてもここがいいみたい。いろんな荷物がごちゃごちゃだな。あれ今村人って文字なかった。あったよこれ村人のスポンエッグ持ってるじゃないか。そうだったの。漢字読めないから気づかなかった。おちぴちぱー
みんなも漢字は勉強しようね。村人増やすにはドアをいっぱい置けばいいんだったっけ、布団をいっぱい置けばいいんだったっけ、どっちだったっけ。このバージョンの時はどっちだったっけね。まあ両方たっぷり置いとけばいいか。なんか作業してる間にもう夜か。早いな、ほんと早いな。あれハゲ村人寝てない、どうしちゃったんだろう。いつもここで寝てるのに、ようやくあっちのお布団で寝るようになったのかな。ちょっと見に行ってみよう。あっちにお布団2つ置いといたからね。どう寝心地は。あれいない、嘘でしょ、他にはベッド置いてないよ。あれどこにも見当たらない、どこ行ってんじゃい村人。もしかしたらここから落ちちゃったとか。せっかく村人を寝せると思ったのに。あちぴちぱーだけど、これはこれで飯うま、飯うまじゃないから村人いなくなっちゃってんだから。結局またまた村人だったよ。そろそろ村人出てきてくださいな。やこちじゃないよ、トウブイカじゃないよ。村人みたいにハゲてるけども、こいつは出てきてほしくない。ここにいたら危ないかな、ちょっと逃げた方がいいかな。一旦牧場の中に隠れてみたよ。どうだろう、もう行ったかな。ああ、まだ行ったの、嘘でしょ。ちょっと待って、牧場が、ああ、僕の牧場がガンガン燃えてる、ガンガン燃えてる。とんでもないことになっちゃってるよ。ああ、馬に乗っちゃってる。火を消してあげたいけど馬に乗っちゃってる。どうすりゃいいんだこれ、もう諦めるしかないか。牧場崩壊で飯馬連発してる場合じゃないよ、火消さないと。そうなんだけど、外出たらまた攻撃されそうだからさ。一旦豆腐イカがいなくなるのを待つしかないね。無事に豆腐イカもいなくなってくれたみたいです。全然無事じゃないけどね、動物減っちゃってるけどね。また出せばいいだけの話、暗い気持ちを引きずってても仕方がないからね。もう立ち直ってる、すごいな。結局何も出ず62日目終了、大変な一日だったな。63日目削りまくろう、結局何も出ずに終了だ。ていうか僕の家がとでもないことになってんな。もう牧場じゃないかよこの家は。ちょっと寝かせてよ、どいてそこ。もうこっちを僕の家としようかな。あそこはもう家型牧場だ、すぐ燃えて危険だしね。ドジが攻撃されるからいけないでしょう。村人が出ないと何も始まらない。一体でいいんだよ、一体だけ出てくれ。すいません、本当は10体出てきてほしいです。僕がめちゃくちゃすごかった。村人全然出てくれないし、もう牧場総仕上げして終わりにしよう。今日は牧場がいい感じになったぞ。家に牧場、どんどん村らしくなってきたね。64日目終了、パンを作る準備はもうできたんだ。頼む村人、早く出てきてくれよ。いろんなものが出てきちゃうからね。どれぐらいの確率で村人って出るんだろうね。村人ガチャむずすぎる、超村人祭来ないかな。そんな確率アップするお祭りなってないよ。今日も結局出ないでおしまい。今日は美味しく焼かれてます、美味しいステーキになって66日目終了。村人出てこなかったらこのまま削ってるだけで100日終わりかな。村人いなくても村は発展させようよ。ずっと削ってるだけになっちゃったな、これはきついな。ハゲ落とさないとか、このハゲは落としちゃダメだ、危なく略奪者かと思っちゃった。来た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 、ハゲ来てくれた、うれうれうれしいな、うれうれうれしいな、うれしすぎてハピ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 ピッ。おうハゲウォウォウォハゲウォウォハゲウォウォハゲウォウォウォ。テンションすごい高いな、テンションおげおげ、からあげおげおげ。
ここに村人出してゆく。そしてパンをぶつける、パンをぶつける、パンをぶつけまくれ。ぶつけないで、優しく渡してあげなさいよ。どんどん村人を増やしてちょうだいよ。67日目、最高の日になりました。村人たくさん増やすにはドアだったっけ、お布団だったっけ、よくはわからないから、とりあえずどんどんいろんなものを作っていこう。まずはドアを作ってみたよ。なんかあんまり喜んでなさそうだな。お布団だったかな。お布団もたっぷりと作ってみたよ。だけどあんまり嬉しそうじゃないな。どうしたらいいんだろうな。パンが最も欲しいのかもね。そこはさ、パン全然ないんだからさ、気遣って鼻くそ食べて生きてよ。めちゃくちゃ厳しいな。村人増えずに68日目終了。豚上乗らないで。じゃあパンだ、パン、パンをどんどん作っていこう。だけど小麦が全然できないな。こうなったら第2弾の畑を作った方がいいかもしれないか。そうだね、その方が効率が良さそうだね。だけど領土が畑まみれになっちゃってるよ。だからもっと領土を増やそうよ。小麦早く育ってちょうだいね。というわけで次は70日目。いよいよ70日目。パンできるまで暇だからスイカをあげてみたよ。全然食べようとしないよ。贅沢だな、この村人たちは。スイカ美味しいのに。僕は皮まで食べちゃうよ。絶対皮食べちゃダメだよ。もっと領土を広げたいし、頑張って削っていくか。小麦できるまでは削っていこう。村人が出てくれても嬉しいしね。結局何も出てこなかったよ。なんだよ。そんな時もありますよ。じゃあ建築もしますか。マグマブロック建築。まあ大変なもので建築しだしちゃったな。マグマが全然ないから、僕お得意のマグマ建築ができないからね。マグマブロック建築ぐらいやっとかないとね。見てる人が興奮しないでしょ。普通の建築でも興奮すると思うんだけどな。だったらお城を作ってやろうじゃありませんか。おお、それはいいね、それはいいね。そういうのを待ってたんだよ。いろんなブロックがあるから、それを使ってかっこいいお城作っちゃうよ。普段使わないようなブロックを使ってのお城、楽しみだね。正面はいい感じじゃない、いい感じじゃない。お城っぽくなってるね。どんどん建築やってくぞ。71日目終了。誰だよ上に乗ってんのは。やめてよ。お城作り再開だ。床は白と黒の木材を使っておしゃれにしちゃうよ。中もしっかりと考えてるのね。もう石のブロックがなくなっちゃったから、壁は白いブロックへと切り替えていく。これがどうなることやら。石のブロックとうまく交わるといいけどね。もうこんな色のブロックも使っちゃおう。もう何でもありだね。なんかいろんなブロック使ってごちゃごちゃしちゃいそう。お城作りは大変だなって、みんなで乗らないで潰れちゃう。そういえば今さら気づいたけど、ハーフブロック使えば領土もっと広げられたのか。73日目でようやく気づいたの。いい感じ、いい感じ、いい感じになってきたんじゃないの。お城作り何日かかるんだろうな。今日も寝ますって、俺みんないなくなってる。いつの間にかいなくなってる。お城作りに夢中になったら、小麦もできてる、小麦もできてる。これでようやくピザパンができるぞ。ただのパンなんだけどね。パンをぶつけろ、パンをぶつけろ、パンをぶつけてぶつけてぶつけまくれ。おお、ハート出た、ハート出た、やった。これで子供が生まれる、子供が生まれる。ようやく村人が増えていくぞ。よかったよかった。早く子供出しなさいよ。ほら、ここからどんどん増やしまくっちゃうぞ。これでより村になっていくね。それじゃあお城建築続きやっていきましょう。どうだろう、いい感じになってんのかな。なんか色が違ってやっぱり統一感がなさそうだね。明日でどうにか修正できるかな。75日目、
今日でお城絶対に仕上げるぞ。お城の上の部分はもう思い切って黒を使っていっちゃおう。そんないろんな色を使って大丈夫なのかな。大丈夫。ブのブーのすけ細い。ブーのすけって誰。結局仕上げれずに今日も終了。時間かかるの。お城のてっぺんの屋根は城で行ってみようかな。まあこのブロックが結構余ってたから使おうって思っただけなんだけどね。妖精集めでどうなることなんだろうね。イメージではものすごいかっこいいのができてるんだよね。出来上がったぞ。どんな仕上がりになったかな。なんだこれ、なんだこのガラクタ。ガラクタって言うなよ、せっかく出来上がったの。一回壊してやり直そうかな。そこまでしなくていいでしょう。まあ持ってるブロックではよく頑張った方でしょう。76日目、終了。マグマブロックの家も途中だったから完成させていくか。っていうかお城と近すぎる。ここ狭すぎだから先生のせいだから。なんで先生のせいだよ、意味わからんな。よしよし、村人をもっともっと増やしたいから畑をまだまだ作っちゃうぞ。三つ目の畑だね。なんなら床すべてを畑にしようかな。それだけは絶対やめようよ。パンがたくさんできるのが楽しみだね。なんかいろいろと建築中途半端なやつがいっぱいあったよ。それの補修をしておこう。全部途中で投げ出しやってるのばっかりだね。僕の特技は投げ出し。そんなの特技って言わないから。投げ出し、押し出し、カツオの出し、うまうま。うまうま78日目、終了。79日目、村人たちの様子はどうなってるかな。ちょっと様子を見に行ってみよう。っていうかなんか畑が荒らされてるな。誰だろう。おー増えてないか。3人だけ。おーおーおー、ケツ太郎だ。ケツ太郎、ケツ太郎がいる。アイアンボーレムだね。これはどんどん良くなってきた証拠じゃない。やる気が出てきた出てきた出てきた。花壇なんかも作っちゃうよ。おー綺麗。そしてパンを叩きつけろ叩きつけろ。床に落とせ床に落とせ。床に落ちたパンを食え。床に落ちたパンを食え。奴隷みたいな扱いだな。そろそろ村人を解き放ってもいいかな。そのための準備をしておくか。村人が使う道具を揃えとくか。こんなのがあったらより村人が増えるんじゃないのかな。よくわかんないけどさ。79日目終了。いよいよ次は80日。もうすぐ100日だ。なんなら200日目指そうかな。大変だからやめときなさいよ。村人のためにもっと家を増やそう。チェストの家だ。また変なことしようとしてるよ。もう普通の家を作ってよ。家にもなって倉庫にもなるからめちゃくちゃ最強の家だと思うんだけどな。だけど見た目があまり良くない。なんか隙間も空いちゃってかっこいいと思うんだけどな。見てるみんなもかっこいいかっこいいって言ってるよ。他には先生におしゃれのセンスなんてわかるわけないって言ってるよ。言ってないでしょ。みんなはもっと優しいよ。作業途中で一旦休憩。作業再開。頑張って仕上げていくぞ。屋根は余ってたこのブロックにしよう。あーものすごい見た目だな。こんな建築見たことない。81日目ももう終わっちゃった。時が流れるのは早いね。今日は村人を解放するためにも柵で周りを囲っていこう。じゃないと前みたいに落ちていったりしちゃうからね。足滑らして落ちてっちゃうなんてバカキンみたいなやつだな。ハゲたバカキン、ハゲキンだな。バカ要素が消えてなくなっちゃったね。だいぶ領土が広がったみたいで周り囲むのももう大変。あと少し、あと少し、あと少しで全部つながる。よかったよかったと言いたいところだけども、チェストが邪魔で全部は置けてないんだよね。この中身を全部チェスト家に移したい。これは大変すぎる作業だね。時間はかかるし地味だし、こんな作業地獄ごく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 原油うめー。
物を移動させてたらあっという間に終わりだよ。83日目、終了。今日もただただ移動、ただただ移動、もう少しで終わりだ。頑張れ、この音って気持ちいいよね。だからって繰り返さなくていいよ。今日も移動で終わりか。周りは囲えたはず。とうとう村人解放だ。さあ出るんだ出るんだ、農作業をするんだ。奴隷たち、奴隷って言うんじゃないよ。どんどん村人を増やしてくれよ。町だ町、町にするんだ町に。そういえば村人たちがいたスペース、ここにも何か建てようか、家建てちゃおうか。家村人がみんな住めちゃう大きめの家にしちゃおうかな。大きい家作るにはスペースちっちゃい気がするけどね。だったら小さい家にします。結局小さい家なのかよ。頑張って建築していこう。たっぷりとお布団が入る家ができるよ。これはすごい大家族だね。大家族というよりもぎゅうぎゅうの奴隷だよ。それは言わないお約束。新しい家にハゲ子供も浮かれてるね。屋根をつけてこの家も完成だ。大きい家もできてよかったよかったって、人の布団で寝ないでよ。あんなにでっかい奴隷部屋作ってあげたんだから。奴隷部屋だから嫌なんだろうね。湧き潰しもしっかりとしておきましょう。じゃないと家の中からモンスター湧いたりしちゃいそうだもんね。あとは村人めっちゃくちゃ増やしたいから、お布団どんどん増やしてこう。もう無限に作ってちょうぞ。たっぷりと作りまくるぞって、また僕の布団で寝てる。なんですぐそこで寝るかな。もっともっとお布団作らなきゃダメそうだな。これをたっぷり作って大きまくれ。たっぷりどっぷりエビプリプリ、へいお待ち。ただただお布団いっぱい作って、お布団業者かよっていう一日でした。なんかいろいろと作業やって大変だな。っていうかなんかケツ太郎ボロボロ、何があったんだ。もしかして足引っ掛けてこけちゃったのかな。ゴーレムそんなドジっ子なの。さあもう少し領土を広げて最後の建築作りといきますか。最後は変なの2つ作っちゃうよ。変なの2つ、まともなの頼むよ。それじゃあ明日から頑張って作っていくぞ。そしていよいよ明日は90日目。とうとう90日、とうとう90日、もう100日は目の前だね。あと少しってなるとようやくやる気が出てくるね。最初からやる気出しといてほしいんだけどな。今敵自ら落ちてったんだけど、面白すぎる。次の建築はもちろんネーザーゲートの建築だよ。とんでもない建築やりだしちゃったな。ネーザーゲート建築が最高の建築だよね。横はちょっと広めにネザーゲートを作っていく。広めでもゲート作れたよね、確かね。ちょっとやってみないとわからないけども、いつもより大きい大きさ。いけたいけたいけた、いいね。明日頑張って完成させるぞ。完成させなくてもいい気もするけどな。どんどんと作っていきましょう。ていうかこれ上にもネザーゲート作れるかな。横向きだったらさすがに無理かな。ああダメだった。横にもできたら一面ネザーゲートで面白かったのに。じゃあここは埋めて上には屋根をつけていきますか。白っぽい色がいいと思うから白樺の屋根にしてみましたよ。ネザーのマグマで燃えちゃいそう。いい感じにできました。それじゃあおやすみなさい。続いて92日目、次はこのもったいない道具たちを使って建築作っていこうかな。すごいたっぷりあるんだね。これでブロックが作れたもんね。これを使って鮮やかな塔を作ってみよう。赤青赤青とカラフルな建築にしていくよ。夜が来たから一旦降ります。絶対足折れるよ。
普通絶対足折れるよ。というわけで92日目もこれにておしまい。赤青の次はエメラルド、緑色だよ。そして最後に金と思ってたけどまだ焼き上がってなかったよ。美味しく焼けといて欲しかったな。金は美味しく食べれないからね。それじゃあ金をつけていく。だけど全然量がないんだよね。金はやっぱり貴重なんだね。周りは囲えないから前だけだよ。あちぴちぱー、完成したけどどうかな。なんかしょぼいな。なんだよあのキャラクター。またキャラクターって言っちゃってるよ。だけど高価なものだからね。見た目ひどくても価値はすごいからね。最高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 ショー。これで作りたいものは全て作ったぞ。というわけで95日目、あとは何しようかな。やることないからずっとぼーっとしてようかな。何かやることあるでしょう。そうだな、なんかやることあったかな。本当にぼーっとしちゃってるよ。というわけで95日1日目終了。たまには休みがないと。今日は村人の道具とか作ったりとかしときますか。他に何かやることあるかな。そういえばエンドポータルがここにあるんだよな。エンドアイ作ったらエンドに行くことできるかな。行けるんだったら最後エンダードラゴン倒したら面白いよね。だけどエンダーアイ足りるかな。あんまり持ってないんだよな。なんとか6個できたけど全然足りなそう。じゃあ降りてってつけてみよう。足りるかな、どうだろうな。てわーやばい奴らいる。ちょっと待って、ちょっと待って、うわー浮き上がっちゃったよ。最悪だ。このままやられるなんて絶対嫌だよ。来ないで来ないで来ないで。あーなんとか壊した、なんとか壊した、助かった。これ以上攻撃来ないで助かった。危なかったな、やられちゃうところだったよ。久々にやられちゃうところだった。どうにか壁を作ってあいつらからの攻撃を食らわないようにしてエンダーアイをつけて行こう。っていうか下降りなくてもここから届きそうじゃない。それじゃあ行けるかな。お、届いた届いた届いた、ここも届いた。結構足りるんじゃないのこれ。もしかしてラストラストラスト、やってやってやって、お、エンド行けるよエンド。じゃあ今すぐエンド行きますか。しっかりと準備してから行こうよ。ダイヤの装備は作れるかな。まずは靴下、そしてカツラ、あとはズボン、 T シャツも作れるか。いけたいけた、ちょっきり揃った、助かった。武器はトライデントで良さそうだし、完全装備完全装備。あとは食料をいただきます。吸って吸って吸いまくれ。もうこんだけシチュー取られたらカスカスでしょこいつ。大丈夫かな。最後にゆっくり休んで出発だ。エンダードラゴン討伐、行くぞ行くぞ行くぞ。それじゃあ行ってきます。まずは周りのやつを壊さなくちゃいけないんだよな。だけど弓矢があるから遠くから狙い撃ち。よかったよかった。ここ結構高いところだな。上まで頑張って上がって上がって上がりまくろう。ここら辺ってどうだ。よしこれならいけるか。まずは一つ目、いいぞこの調子この調子。二つ目、三つ目。ああこんなとこ攻撃してこないでよ、やばいやばい。うわ落ちてやられて、あっちぴちぱー。ノーミスで行きたかったけどダメだった。これで四つ目。じゃあ上に上がって周りのやつも壊していこう。さあどこだどこだどこだ、あっちにあるぞ。さあこの距離からこれは届くでしょう。五つ目、あの奥のもいけるかな。頼む届いてくれ。松目、ダメか、もうちょい上か、もうちょい上。松目、いけたいけたいけた。ああ攻撃してこないでよこんなところ。こっちにもまだあるんだからさ、ゆっくり狙わしてよね。これで6つ目6つ目6つ目。さあ頼む攻撃してこないでくれよ。あとは急いで降りる降りる降りる。
そして7つ目、こっちにもまだあるぞ、8つ目ってどこかわからない、どこだあれ。もうとりあえずこの目の前のやつだけ壊していくしかない。さあ降りてって、これで8つ目だ。攻撃食らわないように、バカー。よーし降りてく、落とされた。最悪最悪最悪。しかも今、弓矢落とさなかった。やらかしちゃってんな。ラスト行くぞラスト。これを壊して、あとはエンダードラゴン倒して終わりだ。さあ登ってけ登ってけ。結構ここ高いな。ちょっと待ってよ、やめてよ、そんなとこ攻撃してくるの。ああまたやられちゃった。そして夜だ。一旦寝かせていただきます。次が99日目か。あれもしかして100日以内にエンダードラゴン倒せない？頑張るドイヒー、負けるなドイヒー。100日以内のゴール目指せ。登れ登れ登れ、ここがラストだぞ。早く終わらしちゃおう。さあこれを壊して終わりだ。って届かない。ああもうビビって届かない、ビビって届かない。ああちょっと待って、ダメージ食っちゃったよ、最悪だよ。そしてゆっくりと降りていく。ああちょっと待って、ちょっと待って、やばいやっちゃった。やられずに行きたかったよ。あじゅんぴじゅんぱー。周りのは壊したから、あとはエンタードラゴン倒すだけ。さあ降りてきなさい降りてきなさい。降りてきたところを一気に倒してやる。この1回でもう決めてやる。一気に削れ削れ削れ、体力削れ削れ削れ。絶対逃げるなよ絶対逃げるなよ。寝る寝る寝る寝あげるから絶対逃げるなよ。多分それじゃ逃げちゃうと思うけどね。いい感じいい感じいい感じにダメージ与えてるよ。このままいけいけいけ。ああ逃げられちゃった。だけどだいぶダメージ与えたぞ。あと少しあと少し、このまま一気にいけ。やったよ、100日以内にクリアできる。よかったよかった。ってちょっと待って、あとちょっとで逃げないでよ。あと一撃じゃ最悪だ。トライデント投げてとどめいけないかな。くらえ。あとでか、やっぱり投げたらダメージ与えれないのか。じゃあ強引にやっとれ。よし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 、いけたいけた、勝ったよ。やられてる、嘘でしょ。せっかく勝ったのにやられて、あじぴじぱあんなとこでやられるなんてダサすぎだよね。自分でダサいって言うんじゃないよ。とりあえず夜だったから寝かせていただきます。これでとうとう100日目、記念すべき100日目だ。エンダードラゴンも倒せて素晴らしい最後だよ。というわけで100日経った村を見ていただきましょう。おお、最初と比べたらめちゃくちゃ立派になったね。ていうかなんか遠くの方でマグマの柱が見えるんだけど。最後に急いで作っといた、僕と言ったらマグマだからね。そんな変なの作らなくていいよ。それじゃあ村の中身見ていこう。最初の家ちょっと変だけど最初の家、そして牧場もでっかいね。いろんな動物がいてでっかいよ。そしてこっちにはまたまた変な家、変な家ばかりだね。こっちもまだまだあるよ変な家。これはちゃんとした家だと思うけどね。この中で村人がぎゅうぎゅうに住んでいるよ。そしてこちらマグマブロックの家、最高。こっからが変な家だね。そしてこちらでっかいお城、大失敗したお城だね。そして村人もすごい増えてる、どんどん増えてってる。さあこっちも変な家、さらにはチェストの家、かっこいい。さらにはめちゃくちゃかっこいい家。ああ興奮する。奥に行けば行くほど変な家だね。というわけでワンブロック100日生活終了。次回はどんな100日生活やろうかな。リクエストあったらコメントに書いてみてね。それじゃあまたお会いいたしましょう。バイバイバイ、パンパラピー。チャンネル登録よろしくお願いします。